トールっていうのこれ。トールと、浜田岳が背が伸びるって、ちょっと、うん、広さはさっきの担当と変わらない。広い広い、こっちの方が広い。一回り、一回り大きいんだけど、長さも横幅も5人乗りになるし、軽はもう4人しか乗れんけんね、こっちは5人乗りだし、うん、これ倒れたら どのぐらい。これも、まあ基本的にはこう倒れるけど、同じ容量でなるよ、うん、あのこうた、あ、立てるんだね、これ立てるよか。ここ引っ張って、こうなる、うんうん、こうして倒す。だけど一人二人乗って、まあ結構大きな傘のもんとかはこういうふうに倒してもらってフラットにして、うん、通るじゃん。え、これはし、あの新しく出たの？そうそう、もう1年ちょっとなる。